麻痺側下肢の支持性向上。寝たままの人でも向上させる方法。今回は、相手が寝たままの姿勢でも、麻痺側下肢の支持性を高める方法です。別段ご本人に何かしてもらう必要はなく、治療者の操作で、狙った筋肉が収縮せざるを得ない、緊張を高めざるを得ないようにしていきます。麻痺側下肢への荷重訓練シリーズでも、まだ支持性が低いのにいきなりドサッと荷重するよりは、麻痺側下肢の支持性を高めながら、荷重を増やしていく方が無難とお伝えしていましたね。支持性が少し高まったから、荷重をそれに合わせて増やすという繰り返し、運動学習の方が無理がないですね。体の立場からしても、支えられる根拠を作ってくれないと、荷重されても困りますもんね。ただ前提としては、完全に弛緩状態の麻痺側下肢は除きます。ここでお伝えする方法は決して、麻痺側下肢の筋緊張や収縮具合を0から1以上にするものではなく、1以上なら2や3以上にしていく方法になります。方法は、ざっくり言うと、狙った筋肉が収縮せざるを得ないように追い込む、誘導するだけです。それを繰り返すと、筋緊張が高まり下肢の支持性が向上します。具体的な方法としては、背外の相手に対し、まず麻痺側下肢の連結を保ったまま、両手で持ち上げます。連結の仕方は、別動画、麻痺側荷重訓練で、測定が移速に荷重する理由を参考にしてください。一本の棒状になっている下肢に対し、治療者の操作で膝を少しだけ屈曲させたり戻したりを繰り返します。最大のポイントは、クアドの緊張を保ったまま操作することで、そのためには少しずつ動かした方がいいです。この操作は失敗するとすぐにわかります。その時は膝がカクッと曲がるので、クアドの収縮を保てず抜けてしまったと簡単に判断できます。その際はまた下肢の連結を作って持ち上げるところからやり直せばいいだけですよ。要領が分かってくると、応用的なこともできます。例えば、両手で相手の側部をコントロールしなくてもやれるようになってきます。その場合は、治療者の胸骨付近に相手の測定内側を当て、片手でクアド側2を同じように行いながら、もう片方の手で相手の反対側の大腿を内転内旋にし、筋へ軽く押してあげれば、運動連鎖により相手の腹筋の収縮も側2され、腹筋から周辺筋群への運動連鎖によるクアド側2も起こせて、濃密な治療刺激になりますね。ちなみに、このクアド側2を施された人はどういう感覚になるかというと、立位になった際に膝に目に見えないサポーターを巻かれたような支えを感じます。体重をかけた際、膝が曲がりにくく感じます。膝折れしにくくなっているイコール支持性が高まっているので、麻痺側下肢への荷重訓練などは、この状態にしてから行うと荷重量も増やせて効率が良くなります。クアド側2は立位訓練の前にやっておくと良いですね。効果としては、1、一時的なものと、2、持続的なものがあります。1の効果は次回の介入までに減りますが、体内に何%かでも効果を残せていれば、それを積み重ねる、重ね塗りすることで、運動学習が進み、2の介入前でも支持性が高まっている状態になるというわけです。その高まった支持性を活用して、麻痺側下肢を立脚側として、非麻痺側下肢を振り出したり戻したりするステップの訓練や、異常に使う方向転換などの訓練も行えるようになってきますね。麻痺側下肢を立脚に使えるようになることで、ご自分でやれる動作が増えてくるため、介助量が減って介護者が楽になったり、独居生活を継続できることで施設入所などの経済的負担も避けることができます。麻痺側下肢の支持性が高まると、ご本人だけでなく、関係者が皆明るい方向へ向かえるので、側2もいろいろと工夫してくださいね。今回の方法は、寝たっきりの人やベッドから起きたがらない人にも使えるので便利ですよ。最後までご視聴ありがとうございました。では、またね。